隊長ご無沙汰してます、まずは長い間現役生活お疲れ様でした。隊長には本当1年間でしたけど、すごいお世話になり、365日中300日ぐらいはほぼ一緒にいましたね。同じポジションでしたけど、隊長は自分にないものを全て持っていて、実はこっそりいろいろ盗もうと、努力してました。本当で隊長とは練習、サッカー中もプライベートでも本当にお世話になって、でこれからも、一生お付き合いしたいなっていう、偉大な人なので、これからもぜひよろしくお願いします。本当にお疲れ様でした。皆さんこんにちは、ビハーレン長崎の前田です。杉ちゃん現役生活お疲れ様でした。今日は引退セレモニーがあるということで、僕も栃木に行きたかったんですけども、大人の事情がいろいろな事情があってそちらには行けません。ですが、杉さんと過ごした7年弱かな、7年間ぐらい、一緒に辛い時期楽しい時期を共にしましたけども、一生忘れることがないと思います。僕の中で一番長く一緒にプレーした選手ですし、なんといっても昇格を一緒に経験できたという宝物は一生忘れないと思います。杉さんが長崎に来た時はぜひまたお話をしながらご飯でも食べれたらいいなと思います。長崎で待ってますので、ぜひ頑張って、栃木での生活を頑張ってください。ありがとうございました。愛媛 FC 徳重健太です。杉現役生活お疲れ様でした。長崎時代杉と一緒にプレーをさせてもらってたくさん思い出があるんですけど、一番の思い出は長崎のアーケードで募金活動をして、僕のところには全く募金をしてくれる方がいなかったんですけど、隣を見ると杉のところに女性ファンの長蛇の列がブワーッとできていたのが今でもすごく覚えています。長崎でキャプテンとしてチームを引っ張ってくれた杉なので、サッカーを終えてもまた違う、場所で活躍してくれることと思います。これからも仲良くしてください。本当に現役生活お疲れ様でした。いいですか？はい、行きます。